When Whipple is cold and even it's night, I hurry to my blue heaven. I turn to the right, a little white light will lead you to my blue heaven.
いただきます。いただきます。トマトのリクエストありがとうなんか変わったの作ってってう。そうそうそう。私がするのはもうトマトサラダと、トマトの卵炒めぐらいは。いや美味しいわ。これちょっともち麦の食感がベストでない。まあアドバイスいただいたんでアドバイス通りにやりましょう。そうよね。得意げに言うてますけど試作の時のさ、パン粉とベーコンより、私がいいと言ったもち麦の方が100倍ぐらい良くない？なんで100や倍ぐらいって言う普通なんで100倍や。いやベーコンとパン粉も美味しかったけど、女子はもうちょっとボリュームなんていうかな、ヘルシーな感じ、でボリュームも見た目も。最初俺がクスクスにするって言うてたのに、クスクスはその一般的に食べへんって話になったんや。でもう今はもち麦よみたいなこう自慢げに言うから。そうや、だって私薬膳の先生がもち麦がすごく女子にはいいっていうのを教えてくれたから、じゃあいやそのアドバイスは、すごくありがたかったんやけど自慢げに言うのが俺は嫌やな。いやいや私は勝ち誇ったと思ってなかなかそういう場面はないのは分かるけどやねいやいやでもこれは大正解よね、認めてほしいな、認めるよアドバイスは認めるよ、いやなかなか私言い方のもんね優しくないってことね、だから週に一遍褒めてくれたら、週に1回俺はお酒をお休みする暗黙のルール。いや暗黙のルールではない。でもなお互い頑張らないかんね。何をやねんいや私も優しくするしシェフもお酒を週に1遍は抜きましょうっていうこと、美味しいものを食べるにもね健康でなかったらいかんから。健康ね、でもこれはもう超おすすめね、